6回2失点、まずこう結果的にはね、乗り切りスタートはしていましたが、負け投手になりました。巨人戦は岡本、それからヘルナンデス、2者連続ホームランを打たれたのに失点、それ以外は全体内容良かったですよね。そうだったですね。でもちょっと痛いボールになりましたね。ここでバットに振ってきました。3-2フルカウントとしています。待っています。近本をまず打ち取ってきました。ワンアウト。いきなりボール先行もありましたけれども、カウントを整える。そうですか。2番は中野です。2番森下、4番佐藤輝明をこの後迎えます。4月2日の対戦の時にはこの森下、佐藤というところにやられましたからね。そうですね。6回とここはしっかりと抑えていきたいピッチャー富田。いかないとかそういうこともできるかなと思うんですよね。2アウトまではもう今来ています。アウトランナーに8球目を最後打っていったこの渡来、低めの変化球でした。いやしかしね、こう打球はセカンド、ショートが取る、ヘッドサインへ、内野安打に三塁というシーンがありますが、右の打球を打ち上がった、セカンドが落下点だ、ゲームセット。うん。